una próxima oportunidad.先ほどお配りしましたピッチコサは、今日は少し泡が少なかったという感じだそうです。本当は本場でもっと盛大に泡が立っている飲み物なんだそうですが、までいらっしゃいますので、もし作り方等をお聞きになりたい方はこちらに出ていただければお聞きいたします。それでは私どもの感謝の気持ちを込めまして花束を贈呈させていただき、皆様もう一度どうぞ盛大な拍手をお願いします。どうもありがとうございました。それでは今月のゴールデンコンサート、これをもちまして終了させていただきます。また1、2回目という間になったかもしれませんが、またいろいろな質問をしたいと思っております。皆様方からもご希望、あるいはアイデアとございましたら、お寄せいただければと思いますので、どうぞよろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。これどうぞお持ちください。これなんかあの方々がこれもどうぞよろしかったら。あ、だけど。